よっしゃ、ゲームやっていくぜ。どうも、ライスゲームズのライスでーす。今回はね、白雪さんの、ハッピー、超ハッピーエンドバージョンね、見ようかなと思って、幼年期のとこまで来てますが、どこにいるかさっぱりわからんな。どこだー白雪ー、美穂ちゃーん、どこー、美穂ちゃーん、美穂ちゃーん、美穂ちゃんどこ、美穂ちゃんどこにおる、みんな、美穂ちゃーん、美穂ちゃーん。あー、ちょっと待って、イベントが何があるかはね、まだ調べてないんだよな。どこにいるんだろう。ちょっと調べるか。お、みゆきか。お前じゃねえんだよな。多分髪型はピンクで変わんないから。いないな。ちょ、やばいぞ。おい、やり直し、取り直しになるぞ。おい、取り直しになるぞ。あ、みゆき、お、おった、おだ、待てー、待てー、はい、うぃー、はい、来たー。あれ、女の子だ。何をお祈りしてんだろう。あ、これか、これ見たな。神様、お願いです、どうか私を素敵な王子様にめくり合わせてください。こいつか。しかもこの声ね、俺聞いたことあるんだよな。どこだっけ。僕がなってあげようか。あ、これ言ったわ、最初の。多分ね、一番最初のパート1だったかな。パート1かパート2ぐらいで多分言った気がする。こんなんあった気がするわ。おお、かわいい。聞いてたの。うん。恥ずかしい。バイバイ。ちょっと調べるか。幼年期、幼年期。お、来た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 、やっと来た。長かったー。こっちか、こっちやったんか。そうか、みんなこうやって通っていくんか。うお、めっちゃめっちゃガシガシになって、おーし、来たー、やっと来たー。何分待ったよ。おいおい、何してるの。お花さんを植えるの、一緒にやる。うん、やる。綺麗なお花さんがたくさんたくさん咲くわ。そうだね、楽しみだね。このことは三人だけの秘密ですよ。三人、私とあなたとケロちゃん。あの、ケロちゃんは喋れないからね。話しちゃダメ、絶対だよ。うん、絶対守るよ。うん、じゃあ、またね、バイバイ。ということでカット。おい、合宿。は、はい。私、演劇部の白雪と申しますが、あなたの演劇部ですか。やった、これが見たかったんだよ。うん、そうだよ。よかった。ちょっと景色を見ていたら、はぐれちゃって。そうなんだ、じゃあ行こうよ。はい、お願いします。あ、そういえば、お名前聞いていませんでしたね。魔王、サダオです、よろしく。白雪美穂と言います、よろしくお願いします。白雪さんか、合宿早々幸先がいいな。ほんとな、こんな可愛い女の子が部活サークル先であったらマジで泣くわ。待ってないですよ、私も今。よかった、遅刻したと思ったよ。遅刻しても私は待っています。白雪さん優しいな、ほんとにな。何を聞こうかな。咲いてる。え、かわいい花だね。このお花は小さい頃私が植えたんです。へえ。どうしたの。いけない、このお花の。そうだったんだ、はい、実はお花を植えるときに手伝ってくれた男の子と約束したんです。ん、約束。ババババババーン。交換音変。そうだ、私約束破っちゃいました。白雪さん大丈夫だよ、だってその男の子俺だもん。
それどういうことですか？その男の子って俺だよ。え？嘘、信じられません。突然そんなこと。あれは三人の約束だったでしょ。俺たち二人とケロケロデベスちゃんのね。あれ違ったっけ？ずるいです。私全然気がついていない。いや、俺もさっき思い出したんだよ。あー、こんな恋したいな。こう昔からこうなんかうわーってなっとって、こう大人に会ってこうふーみたいな。私すごく嬉しいです。はぁ、よかったって感じやな。今日はびっくりして嬉しくて忘れられない一日になりそうです。俺もだよ。うん、送っていくよ。お願いします。やったぜ。で、もう一つだけあるんですよね、イベントが。そちらの方もね、ちゃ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 っちょ見ていこうかなと思っております。あった、こんなシーンあったか。待てよ、ちょっとこんなシーンあったかわかんないから、とりあえず録画してます。平気だよ、絶対うまくいくって。俺なんて全く平常心さ。その割には、そうあれ、こんなシーンあったっけ。ちょっとこれ見ようか。あの、毎回違うっていうやつだよね、確か。ただいまから響の高校演劇部文化祭公演上演いたします。主人公どこ。今日も冥府魔道の旅を続けていた。あ、これ、まあ、これ見た気がするけど、尾上二刀とお見受けいたす。いざ勝負。いざ大事を。じゃーん。これ多分動画で撮ってないような気がする。俺は見たけど動画で撮ってない気がする。これ最初見た時爆笑したわ。チャーンじゃねえよと思ったもん。無事に終了しましたね。何事もなくてよかったです。ほんとな。うん、終わったと思ったら急に疲れが出てきたよ。わかるわそれ。でもすごく心地よいです。ほんと疲れた。ははーん。文化祭どうだった。初めての文化祭でしたから。お、やった。ほんとに来年が楽しみだ。よいしょー、来たー。新年明けまして、おめでとうございます。新年の挨拶と、いかいかー、すぐに、はい、初詣。やっぱ服が全然違うな。あ、あいつとな、ま、魔法と全然違うな、服装が。十分着こなせてるよ、可愛いよ。はい、完璧で、変わるのはですね、こっからだったかな。願い事、もうただいま考え中だよ。そういう白雪さんは、私はもう決まってます。そういう時になるんだよね。ということで、恋愛成就。お、その気になった気がするだぞ。そして、白木さんは何をお願いしたの。なんかものすごく熱心にお願いしていたけど。あの、お礼を言ってたんです。お礼。へえ、じゃあ何か叶ったんだね。はい。願い事って何だったの。そう言われるとますます気になっちゃうよ。そんな、いじめないでください。別にいじめてるんじゃないよ、気になるから聞いただけなんだけど。もう意地悪です。プー。一緒に初詣に来るのも。どうだろう、お互い来年どうなってるかによるよね。そうですね。
頑張るって何？あっていうイベントだった。まあ、ちょこっと変わるだけというね。うん、別に、まあ、イベントというイベントっていう感じはないけどな。はあ、じゃあ、あとは、最終回、エンディングいきたいと思いまーす。卒業式も終わっちゃったな。おーい。ん？どうした、たくみ？ほら、白雪さんからの預かり物。お、ケロケロデベゾちゃん？ちゃんと渡したからな。すごい、ケロケロデベゾちゃんだな。あ、手紙が入ってる。中身は、金の下で待ってます。あ、これがあれか。あの、前回のまゆちゃんのやつが、金の下じゃなくて、木の下で待ってますなんや。おー！まだ編集してない気見てないけど、あの、前回の動画見た人は、あの、止めて見た人は、あー。喋らないぞ。白雪さん。その。すいません。どうしてもお話ししたいことが。何？私。私って変な女の子ですよね。うん。だって私困ったことがあるとすぐに妖精さんとお話しするし。それは分かってはいるんです。本当は妖精さんいないってこと。白雪さん、でも私は信じたいんです。小さい頃からずっと信じてきたから。もし信じられなくなったら今までの私じゃなくなってしまう気がして、思い出を失ってしまいそうだから。小さい頃のあなたとの思い出も、あなたと過ごした3年間も、だから私今でも信じてます。ずっと昔から信じてたこと、妖精さん、サンタクロース、そして私を迎えに来てくれる白馬の王子様。あなたに初めて会った時、私の白馬の王子様だって思ったんです。そして分かったんです。私あなたのことが好きです。私をあなたのお姫様にしてくれませんか。白雪さん、俺にとって白雪さんはお姫様だよ。俺も白雪さんのこと好きなんだ。変わんねえな。変わんねえぞ。なんで？おーい。伝説の鐘が今鳴るって信じてたんです。鳴って欲しかったんです。でも本当に鳴るなんて。白雪さんが信じていたからさ、この鐘の伝説を。さあ行こう。はい、私の王子様。そう、やっぱりあなただったの。え、どうしたの、シレクさん。こっからか。金はやっぱり私たちを祝福するために鳴らしてくれたみたいです。え、一体誰が。そんなの決まってるじゃありませんか。ね、妖精さん。あれ変わった。あれ変わった。え、いや、多分変わってるはずなんだけどな。待って、おかしいぜ。ちょっと待って。ちょっと最後、おまけを見てから、ちょっと確認しようと思っております。では、そこまで、カットで。
あぶねえ。最後の1枚目。1枚目見れんとこやった。あぶねえ。もう、急に終わってた。いやーですなー。ケロちゃんが映ったってことは、若干違うってことなのかな。思い出したあの日やもんね。ないなー。と負けだな、負け。とりあえずセーブしないと、おまけに、あれしないからな。てか、アルバムの数少なくね、これ。全然足りんねんけど。だって、あとエンディング、1、2、3、4、5、6、6個ぐらいあるもんな。絶対足りんわ。なんか消すしかないか。知らないか。そこら辺は知らないとしても、まあ、アルバムはいいんだよ。覚えてますか？俺の集めたいのは、おまけだから。おまけを全クリしたい。その目的でやってるからな。来たか？エンディングか。エンディング。ミホ。お！あるじゃん。どう変わったかさっぱりわからんだけど、2つあったの。よっしゃー！クリアー！おめでとうございまーす。はー、嬉しい。あと1、2、3、4、5、6。あと何周すればいいんやろう。多分ね、俺、ゲーム、やった中で、一番、こう、周回してるかもしれない。最初からっていう条件で。試練も、ほら、まあ、最初からみたいなもんじゃないですか。いや、そうなったら試練の方が多いか。そうなったら試練の方が多いけど、それをのければ、このゲームが一番多いかもしれんな。まあ、あれだけどな、エンディングっていうか、エンディングまでがまあ、短いっちゃ短いけどな。ほんと、5、6時間、3、4時間かな。3、4時間でクリアできるからな。まあ、そう考えたらね。といっても、めっちゃやってるからね。多分このゲーム多分もう多分100時間いってるんじゃないかな。うん。というところで、今回はここまでにしたいと思います。で、次回は、順番的にホムランかな。コメントでくれた人もそうなんですけど、ホムランちゃん俺もやりたかったんだよ。で次からね、ホムラ、ヤシ、カエデコ、メイ、正直言うとね、こっからが 俺の中の本番だからね。正直ホムラはねマジでやりたかったのと、ヤシさんはね結構ね人気が高いキャラクターで、まあ、カエデコちゃん俺は普通に攻略したいとか、エンディングが見たいんだよね。11人攻略で途中まででやめてる感じになってるから。あと、メイちゃんがね、あれなんだよな、田村ゆかりさんのね、声優さんだからね、うん、ぜひ見たい。うん。あと、あれ、先生かな。先生も早く見たいところではあるな。うん。というところで、次回、ホムラちゃんやっていきたいと思います。で、ここまでご視聴ありがとうございました。次回の動画もよろしくお願いします。じゃあねー。ご視聴ありがとうございました。この動画が良かったらチャンネル登録をお願いします。コメントも待ってるんで、今後もよろしくお願いします。じゃあねー。